けにはいかない。
りだって。あんま面白くなさそうだよな。まあそう言うなよ。葵さん、今日ってどういうコースになるんだっけ？まず桜並木だよね。今日はそれとここ、それにここもかしら。ああ、この土地に伝わる伝承とか土着信仰とか、なんか独自なものがあって面白いんだってね。まあ、俺にはそこまで面白くはないけどな。いいんですよ。野山で伸び伸び羽を伸ばせればさ。うーん、たくまくんだけが頼りよ。みのりくんの舵を取ってくださいね。いや、僕もみのりの保護者ってわけじゃないし。ああ、どうしたの？ほら、またなよ。また落石事故のニュース。よね、大丈夫かしら。大きな地震の前触れだと怖いわね。いや、それもだけどさ、ちゃんと見てよ。俺今日見学に行くところの近所だよ。あら、本当だわ。今日の予定は大丈夫なのかしら。はい、皆さん落ち着いて。大丈夫です、大丈夫ですから。何か問題がある際には先生からちゃんと指示がありますから、落ち着いてください。安全確保に関しては先生方や保護者の皆さんでちゃんとやってくれているはずだし、大丈夫だから。本日の目的地の史跡へさあ向かいましょう。ああ、まだやってるよ。修二さんも真面目すぎるんだよね。二つも年上の高校生に失礼なこと言わないの。はい、山さん。みのりくんは私が上級生ってことも忘れてはいないかしら。葵さんも俺が下級生ってこと忘れてない？もっとさ、こうこらーってさ、上級生活で立たせて叱ったりしてみようぜ。そんなの私にできるわけがないでしょ。さ、私たちも行きましょうね、たくまくんも。そうだな、行こうぜ、たくま。バカ話。大方訳のわかんねえ石とか木彫りの熊みてえなの拝んでるだけだろ。亮太、本当だわ。季節はず、こっちじゃ先週も降って、最近おい寒い。このままここにいてはき、それより確かにそうだ。それもそうだ。
とも長いこと人に暗く本当にほらでも確かこんな森の中に、まさか。おかしいわね。さっき人影は見えた。ちょっとこの辺り。